時2分発徳島行きです。あと5分ほどで発車です。車内は禁煙です。ご協力よろしくお願いいたします。お待たせいたしました。7時2分発徳島行き、まもなく発車です。南小松島、二軒屋方面徳島行きです。ドアが閉まります。ご注意ください。
乗車ありがとうございます。徳島行きです。次は阿波中島です。阿波中島、西原、羽浦の順です。羽浦7時13分、南小松島7時25分、終点徳島7時50分です。車内は禁煙です。ご協力よろしくお願いいたします。携帯電話をお持ちのお客様お願いいたします。優先座席の近くでは電源をお切りください。ご協力よろしくお願いいたします。次は阿波中島です。阿波中島です。降り口左側です。お足元ご注意ください。徳島行きドアが閉まります。次は西原です。降り口右側西原です。
原です。折口右側西原です。葉の裏です。折口右側葉の裏です。折口右側葉の裏です。各駅停車の徳島行きです。徳島行きドアが閉まります。
達也です。降り口は右側、達也です。達也です。降り口右側、達也です。各駅停車の徳島行きです。ドアが閉まります。阿波赤石です。降り口は右側、阿波赤石です。
開始です。折口右側泡開始です。南小松島です。折口右側です。
席ドア閉まります。次は中電です。次中電です。降り口右側中電です。4分ほど止まります。降りの際お足元をご注意ください。
待たせいたしました。徳島行き発車です。ドア閉まります。橋です。折口右側地蔵橋です。徳島行きドアが閉まります。
化の森です。次文化の森です。文化の森です。折り口は左側、文化の森です。徳島行きドア閉まります。次は二軒家です。折り口は右側、二軒家です。です。折り口は右側、二軒家です。
富田です。折口右側、阿波富田です。折口右側、阿波富田です。徳島行きです。ドア閉まります。ご乗車ありがとうございました。終点の徳島です。折口右側3番乗り場到着です。吉野川ブルーライン普通列車倉本石井鴨島方面穴吹行き1番乗り場8時12分徳島線各駅停車穴吹行き1番乗り場8時12分です。お忘れ物ないようにお持ち物よくお確かめになってご支度ください。お降りの際お足元ご注意ください。終点徳島です。